フォードレンジャーやトヨタのトラックなどに対抗するように設計された、近日発売予定の2025年型キアタスマンに感動すること間違いなしです。最近リークされた公式コンピューター画像から、この中型トラックのエキサイティングなプレビューがわかります。スパイ写真からも、このパワフルな車両に関する重要な詳細が明らかになりました。人気のトヨタタコマからインスピレーションを得たタスマンは、熟練した韓国のエンジニアによって頑丈な SUV として作られ、アメリカの厳しいオフロード地形に立ち向かう準備ができています。目を引くデザインのタスマンは、モダンで大胆なフロントエンドが特徴で、キアの象徴的なタイガーノーズグリルと人目を引く LED ヘッドライトが際立っています。タスマンは、滑らかなボディ、シャープなエッジ、機能性を最大限に高めることを目的とした適応性のあるプロファイルにより、並外れた汎用性を提供するように設計されています。このピックアップトラックは、滑らかなデザインと実用的な機能を兼ね備えており、頑丈なベッドライナーや耐久性のある外装部品により、長持ちするパフォーマンスを実現します。この車は、頑丈なテールゲートにユニークなテールライトがついていて、スタイルと視認性の両方を高めています。さらに、テールゲートには実用的なハンドルまたはステップがついており、アクセスが容易になっています。タズマンの車内は、スタイルと機能がシームレスに融合しており、広さと実用性を重視しています。インテリアは耐久性のある素材と使いやすいコントロールが特徴で、全体的な運転体験を向上させています。最新のエンターテイメント及び接続技術が含まれており、キアの直感的なインフォテインメントシステム、スマートフォン接続、中央タッチスクリーンディスプレイなどの標準機能が含まれています。キアはタズマンに様々なエンジンオプションを提供し、パワーと実用性の両方に焦点を当てながら、燃費も優先しています。ドライバーはオートマチックとマニュアルのトランスミッションを選択できるため、カスタマイズ可能な運転体験が可能です。安全性はタズマンの最優先事項であり、360度カメラシステム、自動緊急ブレーキ、車線維持支援など、様々な運転支援機能を提供しています。タズマンでは、様々なユニークなホイールとタイヤのデザインも提供しており、個人の好みや嗜好に合わせてカスタマイズできます。オフロードアドベンチャーが好きな人には、大型のホイールと頑丈なオフロードタイヤが用意されており、見た目が印象的なだけでなく、あらゆる地形で優れたパフォーマンスを発揮する車両となっています。要約すると、2025キアタズマンは、印象的なデザイン、多用途の機能、高度な安全技術を組み合わせて並外れた運転体験を提供し、中型トラック市場の強力な候補となる予定です。